観光事務所造園課長の梶田と言います。よろしくお願いします。プロフェッショナルでありますので、何でも聞いていただければと思います。花が咲かない。前回剪定はこの高さで切っていきます。ちっちゃい葉、大きな葉っぱをしてもうこういう長いものはい。こういうのにどんどん変えていく。そしたら、例えばこれやったり、ずっとまばっていったら、ここでのけてもいい。こういう枝分かれます。剪定する前に一回木全体の樹形っていうのを見て、で樹形は上が頭がちっちゃくて、で下に向けてこう末広がりな感じの8の字ように樹形を整えていく。ちょっと今これが見やすいようにした感じ。これがフルバになります。これがその前に出た葉っぱになります。で、昔は1年